さっきは突然ごめんなさい。ううん、お姉ちゃんもう大丈夫？あなたの目を見てまっすぐに話をする時が来たわ。え、それってどういう？私はいつもあなたにコンプレックスを感じてきた。ヒナと比べられたくない。だからあなたがやっていないギターを始めた。けれどあなたは私の後を追うようにギターを始めて、あっという間に私を追い越していった。お姉ちゃん、そんなことないよ。いいのよ、ヒナ。あなただって気づいているはずよ。私よりあなたの方が。お姉ちゃん、もうそれ以上は。いいえ、ダメよ。言わないと私は変われないから。あなたの演奏する音を聞くのが怖かった。自分への劣等感、それにあなたへの憎しみが増していってしまうから。前に一緒に七夕祭りへ行ったでしょ？うん、覚えてるよ。あの日の短冊に私はこう書いたの。ひなとまっすぐ話せますようにと。その願いを星が叶えてくれるわけがない。叶えるのは私自身なのだと、そう自覚もしていた。だから以前よりもあなたと一緒にいる機会を作るようにした。そうすれば短冊の願いを叶えられると思ったから。でもあなたの演奏を聞くことだけは逃げ続けていた。そんな時、久しぶりにあなたの演奏を聞いて、あなたの音は技術にとらわれない魅力的な音をしていると、そう感じたの。音楽を楽しんでいる。私にはないそんな音がした。あなたに負けないために、何にも左右されない評価を得たくて技術を磨いてきたけれど、私の音なんてその程度のつまらない音なのだと、はっきりと感じてしまった。あなたに負けたくない。ただそれだけのために弾いていたギターの音なんてつまらない音で当然よね。もう全部嫌なのよ。つまらない音を奏で続けている自分も、短冊の願いからどんどん遠ざかっている自分も、全部。お姉ちゃんの、お姉ちゃんの嘘つき。え？お姉ちゃん約束してくれたよね。私たちはお互いがきっかけだから勝手にギターやめたりしないでって。私それがすっごく嬉しかったのに。私お姉ちゃんの音大好きだよ。前よりも今の方がもっともっとルって楽しそうな音してるんだよ。自分で気づいてる。私はお姉ちゃんの音がつまらない音だなんて思ったことないよ。お姉ちゃんの音を聞いて私はギターを始めたんだよ。ひな、私知らないうちにお姉ちゃんのことたくさん傷つけてたんだよね。本当にごめんね、お姉ちゃん。でもね、私はお姉ちゃんにギターやめてほしくないよ。どんな理由だっていい。苦しいことがあったら私のせいにしたっていいよ。お姉ちゃんがギターを続けてくれるなら。私昔みたいにお姉ちゃんとまた仲良くなりたいって思ってたけど、そのせいでお姉ちゃんが苦しい気持ちになるんだったらいいよ。私のこと嫌いでも、それにそんな風にギターをやめようとして約束を破るお姉ちゃんなんて、私だって大嫌いだよ。あなたはいつもすぐに私を追い越していくのに、私を待って立ち止まって
時には傘を差して私を苦しみから守ろうともしてくれた。私はいつしかあなたの優しさに甘えていたんだわ。でもそうよね、あなたとの約束、それから短冊に書いた願い事、どちらも違えてはいけないわよね。私はあなたが常に先を行くような現状を受け入れられるほどできた人間ではない。でもいつかあなたと並んで一緒に歩いていくことができるように。私はつまらない音でギターを弾き続けようと思う。そしていつか自分の音に誇りを持てるようになりたい。お姉ちゃん、またあなたに先を行かれてしまったのね。ありがとうひな、必ずあなたの元へ向かうから、もう少し待っていて。